テレビ見ましょうみたいな。足をかわしてテレビ見る。仰向けに寝て露骨が上がる人は、ちょっと上げてください。ちょっと上げすぎですけど、ちょっと極端にこのぐらい上げた方がいい人多いと思うので、はい。こうするとめっちゃ楽です。腰も丸まりやすい。で、お腹勝手に入ってるので、ちょっと軽く意識しておいて、上げます。この時お腹ボコンと出ない。お腹は薄く中に引っ込めておいてください。手を横に広げ、内ももくっつけて、ちょっと倒す。大きく動かさなくてもちっちゃくでいいです。はい、テレビ見ましょう。テレビ見ましょう。みたいな。足をかわしてテレビ見る。これで体がセンターになります。で、僕だんだん落ちてきてるんですけど、落ちてきたと思ったらもう上げちゃってください。もう。で、だんだん足がこう行くので、引き寄せとく。はい、余裕がある人はしっかり胸が開くところまでねじりましょう。腰丸めたままねじる。胸も開いて猫背改善にもなります。呼吸してやっていきましょう。よし、OK。で、一回下ろして、外します。で、ちょっと休憩ですね。はい。では休憩でこのまま横に倒して、はい。で、ストレッチ。で、倒したら、右の胸に空気入る、息吸って。この時にね、しっかり胸開きます。普段だったら反り腰の人はお腹入ってなくて腰反るだけなんですけど、こうするとお腹入ってるから胸がねじれます。めっちゃ猫背改善になる。で、余裕があれば目線を反対側の手に持っていくといいですね。